ステップ2の5、日本企業で活躍する外国人材。こちらは海外の学生、ココさん。日本で働いている外国人について詳しい話を知りたいと思っています。そもそも日本企業が外国人材に求めているものって何なんだろう。そこにジェトロのコーディネーター、すずさんが日本企業のニーズについてご説明します。日本企業が外国人材に求める代表的なポイントは、英語や母国語など複数の言語を使えること、海外事情の知識を持っていること、高い技術力やコミュニケーション力などを持っていること、日本企業で長く働きたいと思っていることなどがあります。企業はこういうポイントを見てるんですね。続いて日本企業で働いている外国人を紹介しましょう。その1、エンジニア。はじめまして。私は産業用ロボットの開発設計などをしている会社でエンジニアとして働いています。日本では技術系人材の求人が多く、たくさんの企業からオファーをもらいましたが、自分のやりたいことに一番合っていた弊社を選びました。学生の頃は工学を勉強していて、日本語はそんなに上手ではないです。日本語ができないと苦労しませんか？それが開発の用語は世界共通のものが多いので、最低限の日常会話さえできれば他の社員とコミュニケーションは問題なく取れていますよ。現在は日本の本社で働いていますが、数年後には母国にできる支社で働くことが決まっていて、設計の統括などを任される予定です。自分のスキルを生かせば十分に活躍できるのね。その2、海外営業。はい、ココさん。私はコスメ製品の販売会社で働いています。大学では貿易実務を勉強していました。今は海外営業として新しい市場の開拓を任せられていて、一人で海外出張にもどんどん出ています。すごいですね。最初は不安ばかりでしたが、先輩社員と一緒に製品の販売を頑張ってきました。実践を通して自分が学んだ貿易の知識を生かすことができ、だんだん自信がついてきました。いいな。学校で学んだ知識を生かして海外と日本の架け橋になっているのね。その3、プロジェクトマネージャー。何でも聞いてください。私は大学の経営学部を卒業してからお菓子を作る会社に勤めています。これから私の母国に会社で初めての海外支社を立ち上げるプロジェクトがあって、上司とともにその仕事を進めています。現地に出張して進出のための計画を立てたり、現地の規制を調べたりして準備を急いでいます。会社を立ち上げるなんて責任のある仕事ですね。責任もあって大変ですが、将来的にこの海外支社のトップとして働いてもらいたいと言われていて、とてもやりがいを感じています。自分の母国で日本企業のリーダーとして働けるなんて夢がありますね。日本で活躍する外国人材の話を聞いて、自分のキャリアのイメージが描けたココさん。その後日本で就職し、新しい生活が始まりました。海外と会社の架け橋になる仕事に挑戦できて、日本での仕事も生活も大満足です。日本で活躍する外国人材、ポイントのおさらいです。詳しい情報はコード外国人材活躍推進ポータルをチェックしてね。